うんなんもないな。あ、来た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 。来た？来た来た来た。ちっちゃいわ。あれどこだ？ちっちゃくない？本当？あ、いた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 。いや、2時かな。小さいよ。よいしょ。うん。よいしょ。あれれれ。あれごめんごめん。ありがとう。ほら2時。これか。よいしょ。20あるかどうか。でもファーストフィッシュだね。ありがとう。ポッパー。ポッパー。誰だったの？何この思わせぶりな軽装。Here we go! Go! 何気合いそう。お、ナイス。でかい。お。お。取れた？取れてないよね。30ないか。食った瞬間でかいかなと思って。あ、でも尺あるかないかぐらいかな。ナイスナイス。おう。ああ釣ったことにしよう、今のは。いや、ダメじゃないかな。お、来た。あ、でかかった。でかかった。そう。あら。疲れたの？乗んなかった？乗んなかった。この辺から良くなってきた。甘噛み。いいや、何買ってないのかな。ああ。虹だと思うけど。うわ、ここ行ってもいいのにね。ふう。ちょっと手前の方に。チェイスないね。誰か入った後かもしれない。あ、でも足音ないか。いいよ。俺の2号でこのスプーンの後に出せるのじゃないの？お、来た？いや、願かっただけ。お、来た。大きい。大きくもないか。大きく見えた。ヤマメ、やったー。やったー。君に会いたかったよー。結構いいサイズ。太鼓あるわ。20はないけど。20ない？ないか。でも太鼓あるよ。いや、でも嬉しい。
君に会いたかった。こんな感じ。あー、きれいきれい、ありがとう。はい。Thank you。やったー。もうめつれた。見てる人の面白みないんだよね。本当に使いすぎ。お、ナイス。割れないんだな。きれいきれい、きれいなヤマメだよ。きれいきれい、ありがとう。ありがとうございました。前。もう炭散らしとくかこれ。お願いします。めっちゃいい感じ。いいよ。釣れそう。ダメか。魚影がないな。あ、いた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 。小さいけど来てた。お、ナイス。あー、取れた。もうこんなんだわ。え、どんなん？こんぐらい。クリプト。きなこ。あ、来た。お、まあまあなサイズ。見て。バレそう。おしょろだ。やったー。おしょろ。あぶねまあまあの23、4ぐらいの。僕も見てみたかった。おい。だよ。ありがとう。ね、ちょっとだけ。綺麗だね。ありがとう。クリプトで来たでしょ。クリプトできた。そこで食った。これでごめんなさい。お、ナイス。お、いいサイズ。あー、めっちゃいいサイズだった。2時かな。いいサイズっつっても30はない。30ぐらいか。そう、緩いんじゃない？緩いんじゃない？ちょっと
よーし。頭ハートだね。こんにちは。やべえ、寄ってきたよ。どうしよう。バイバイ。300円ぐらい。これぐらいだ。